2022年と2023年の変わり目ってすごく大事なんですよ。絶対やっててほしいことがあります。それは、なんですよ。今年ももう残すところ2ヶ月ちょっと、ねあったね、あっという間だね。ということで、この今年のうちにあと2ヶ月ぐらいでやっておくと来年に向けていいよっていうことがあれば知りたいなと。2022年と2023年の変わり目ってすごく大事なんですよ。というのはやはり今年はいろんなことがあったでしょ。ありましたね、本当に。で、経済も一番大きく乱高下したのが今年なんですね。日経平均もすごい勢いで動いたし、仮想通貨もすごい勢いで落ちたしね。国のね、首相とか、偉い方々がみんなね、亡くなっていったので、まあ、時代が変わるっていうことはもうなんか明白にわかるんですね。あとはやっぱり新しい資本経済になるっていうことでベーシックインカムの話もされてますが、こういう変わり目の時に一番大事、もう今変わり目ですよ、2ヶ月ってね、絶対やっててほしいことっていうのがあります。それは断捨離と掃除なんですよ。この2つ。はい。なるべく無駄なものを全部捨てていく。掃除をして使わないものをどんどん捨てる。5年使ってるからまだ6年、7年使えるなっていうものもできれば断捨離してください。買い替えていきますか。はい。なぜかっていうと、絶対2023年からは新しい年になります。僕はそう見てるんですね。そうなった時に新しい時代に乗るために、古い想念の残ってるもの、そういう思いが残ってるものは、なるべく持たない方がいいんですよ。その方が新しいエネルギーを受けられます。一番だから、まあ冷蔵庫とか掃除機とか洗濯機とか、電化製品含めて、まあ家具もそうですよ。もしもその買い替える予定がある場合は、今年じゃなくて、できれば来年に使える形。まあ今年注文して来年使うとか。みたいな新しいものにしていく方が新しい時代に乗りやすいというのがあります。これ運勢の流れがあって、やはり人間関係でもそうですけど、一回その悪い運勢になった時人が離れていくのは、前のそのターム運勢の流れの時に作った悪い因果関係を切ってしまわないと新しい時代に入った時に乗り切れないというのがあるんですよ。だから人って出会いと別れがあるんですね。その意味で、まあある程度10年、12年では皆さんある程度離れてくださいよ。10人いれば8名は離れてください。2人は残って、よりまたずっと長いタームに付き合っていく人もいますけども、大概は10年以内にいなくなるはずなんですよ。これは、運勢が上がっていくためのコツとして、地上に作られているルールなんですね。なるほどね。家具も、今年来年と変わらなければ、そんな断捨離とかもそこまでする必要はないですけど、僕は今時代の変わり目に来ていると思うので、ぜひ新しい時代に乗るためにも、今まで使ってきた、家具とか、洋服でもそうですけども、残したいものは残していいですが、どうしようかなと悩んでるぐらいだったら、もうどんどん断捨離していくこの2ヶ月にした方がいいと思います。引っ越しとかもおすすめ？はい、もう引っ越しもおすすめです。まあ、一番いいのは来年の段階から住み始めるのがいいですけども、でもまあ別に今の時期から引っ越しをしていただいて準備をして、で来年のに乗ろうかっていうのでも全然 OK じゃないですか。そういう意味では新しい新境地新生活に入るっていう意味では年末が一番いいですよね。やっぱり11月ぐらいから12月が一番いいと思います。その時期にもし引っ越しなさる方がいるとするならば、私一番すごくいいと思います。それは乗れると思いますね、いい運勢にね。だから断捨離ってすごく大変ですけどね、何でもかんでも捨てろっていうことじゃなくてね、やっぱりこれはいらないよな、これはいるよなってことあるけども、日本人って意外と捨てないんですよ。でも溜め込んじゃうので、それってやっぱりいろんな思い出や過去のことに対してすごく影響を受けてるから、後ろ振り返っちゃって残す人多いんですけども、それをすると人って持てる容量が決まっているので、その持てる容量が決まってる中で古いものとかを持ち続けると新しいものが手に入らないっていう考え方は、運勢上ではとても大事なことなので、この11月、12月はできれば断捨離の時期にしてほしい。そして掃除をしないと断捨離するものが出てこないので。間違いないですね、それはね。どうしてもね、日々の生活のルーティンが私たちあるので、隠されてるものとか置いてるものに気がつかないんですよ。だからやはり、
12月の大掃除じゃなくて逆に11月の大掃除を始めていただいて、ゆっくりゆっくりね、ゆっくりゆっくりやりながら、うん、開けてないところのドアをどんどん開けていって、うん、不用品をどんどん出す、うん、まだ使えるものは、まあ、ボランティアに出すとかいろんな方法があると思うんですよ、うんうん、もしくは、まあ、あのブックオフとかね、そういうね、あの本とかを買い取るところもありますから、ね、そこに出してもいいと思うんですけども、うんうん、大事なことはなるべく12月に入った段階で断捨離が済んでる方がいいです。その方がこれ何をこうあれをこうって考えができるので、もう次に進むわけですね、はい、そうです、はい、でないと多分12月に全部なくなって1月から買い揃えるとなると、うん、時間かかったりとかするから、できれば11月までの間に終わらせて12月からは買い足していく期間にして、うん、来年1月を迎えるっていう方が一番私はいいと思いますね。やっぱり物って全部こういろんな気がこうつきやすいっていうのは、すべての物にそうなんですか？3次元にある私たちが住んでるこの現実世界の中にあるものはすべてつきます、はい、なるほど。木火土分水といって、この私たちがいる3次元世界っていうのは、まあ、5つの5元要素でできてるんですよね、はい、木火土分水ってわかる、うん、木と火、それから土、金、水ですね。この5つの5元要素、元素でできてると言われてますけども、すべてこれって気が入るんですよ。すべて気が入るので、うん、こういうものでも何でもこういうね、いわゆるカップとかね、うん、こういうのもすべてもともと土ですよね。あ、そうですね。そうそうそう。5元要素がある以上、すべての気が入るので、念と言った方がいいのかな。思いも入っちゃうんですよ。そうですよね。だいぶ前のその動画でお人形に気持ちが入っちゃうとかね、うん、はい、ぬいぐるみね、ぬいぐるみね、うん、話もしましたが同じことなんですね、うん、ですからなるべくはもうこれは本当に愛着はあるけども、ずっと例えばこういうカップ持っておきたいからっていう人は持ってていいと思うんですよ、うん、でもこのカップを持つことによっていろんなことを思い出して悲しいなっていう時もあると思うんですよね。そういう時はもう思い切って断捨離してもらって、逆に新しい自分に合うカップはどれかなっていうふうに探して使う方が運勢が良くなりますよっていうことです。じゃ逆にその他になんか持っておいた方がいいよとか、うん、買っておいた方がいいよっていうものって何かある？僕が最近ね勧めてるのはこれですね、パワーストーンですね、これ後でね、あの多分ここら辺に今大きく多分出てると思いますけども、うん、あのこういう鉱物っていうのが、うん、僕は来年はものすごく、注目されると思っています。というのは何でも今物が安くなってるじゃないですか、うん、基本的に。で、人間が作るもののやっぱり限界って出てきてるんですよね。どういうことかっていうと、実際のものよりはデジタルになっていくのが多いじゃないですか。コンピューターの内のアプリに変わってったりとか、うん、僕らの時代で言うとステレオなんていうのもあったけども、うん、そんな大きなものもなくなって、ね、今もうこの携帯1個でね、うん、全部何もかも成り立つようになりましたけども、それと同時にやはりこういう原石でしか出せないような実体のあるものでしかやはり価値が得られないものっていうのは、うん、僕は来年から注目されていくと思ってるんですね。なるほど、はい、で実際今世界でもパワーストーンブームがまた起きてるんですよ。で今僕もインドとかネパールの産地に連絡をしていろんなものを取ろうとしてますけどないんですよね。そうみたいですよ、物がなくなってるんです、うん、特にこれまた次の回でお話しますけども、こういうラリマーとかね、うん、これは紙鉱石ですけども、こういう、まあ、皆さん特に見てて女性の皆さん多いと思いますけど、優しさとかもらえる石ですけど、こういう石がね取れなくなっちゃってるんですよね、うん、あとはこういう日本人が作ったのを探したスギライトっていう石ですけども、うん、これももう日本産のものはほとんどないんですよ、まあ、このパワーストーンだけに限らないですよ。実際にこういう手で取ってしか分からないようなものっていうものは大事にされていくと思います。さあ、私は今石尾をね辞任していて、石尾男です。石大好きなんですよ。1時間2時間ぐらいずっとこうして見てますけど、これ以降の動画って多分ね石の話僕いっぱいしますけど、決して石の宣伝をしてるわけじゃないんですよ。石の推しです。石推しって聞いたことあります？新しい僕ね言葉作ってるんですよ。石がやっぱり持ってるそのエネルギーってあるので、うん、来年はちょっと僕推していきたいなって思ってます、うん、まあ詳しいことはね、うん、また違う動画でいかないとねいけない、うん、まず今日の話は断捨離、はい、まず、はい、切っていくことね、はい、で11月で全部終わらせて、うん、12月はゆっくりと来年に向けての自分たちに必要なものを探していくと、うん、でなおかつこのような鉱物も、うん、まあ来年は
持ってるといいですよっていうお話でした。うんうん